いいね、いい感じじゃん。うん、ケツどこ行った。すぐ補給せないからな。焼けてます。ねえ。ん？ナイフ。何よ？ナイフ。ナイフ？ナイフ、そこにある。あ、もう火がないじゃん、火が。言ったじゃん。違う違う、一つでもこれちっちゃいやつやらないか。痛い。まだね。怖い。人向けんの。いかない。ね、なくなる前に忙しいなこれ。あ、やるね、それ先端かかるね。出るな。安心か。あんましてんかった。ちょこしょ。ナイフ。うん、突然火が消えてきた。下からやん、下から。下にやないの。合格数が下の直撃。もういい。やるね。これ本当、外出て落っこちたらもう勝ちなき。飛ばんようにしようなるべき。紙ないかん。大丈夫。貸して。中で。でかいあれじゃん。秋くけんといかんな。2つ用意してたんだ。なくなる。
ですお父さん、ソーセージも焼けた？ありがとうね。え？お餅持ってってお母さん。ね。お母さんが持って。ほらついた。またついた。おいしい。ちょっと待って焚き火終了するとこで。ちゃんと焼けたかそれ。うわここキャンプ？キャンプ。テント。キャンプ中です。いや、テントはないな。ここに。はーいもういた。もうこれぐらいか。やるか。あ持ってこれバナナ。あちょ焦げてます。あ、やりすぎ。はい。さよなら。キャンプいいよや。あ、来たか。日が出て、危ない。ねえ、キャンプいいよ、ここ。キャンピング場になっちゃって今日は。